ひなた、ボルト、これあなたのお父さんよ、について読者の反応集をご紹介します。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それでは本編どうぞ。知らなかったってばさ。知りたくなかったってばさ。現実よ、その目できちんと見ておきなさい。子は親を選べないの。母ちゃんがそれ言うと重すぎるってばさ。忘れたいってばさ。父ちゃん。あなたのお父さんは二つの術を開発したわ。一つは螺旋手裏剣、そしてもう一つはこれよ。ちなみにこれの亜種の術は世界を救うきっかけになったわ。カワキになんて言えばいいってばさ。カワキくんは喜んでたわよ。ゲマキでもプレミアがついているわ。これ岩塀の部屋で見たってばさ。ボルト目を背けちゃダメ。この術は忍びの歴史よ。あなたもあれをやったからにはもうそういう目で見られているのだと自覚なさい。このハマル先生もこれのプロよ。ちなみにキバナルが私のおすすめよ。三代目を一発でノックアウトした術よ。でもね、ボルト、あなたのお色気の術のモデルが花火なのだけはお母さんどうかと思うの。忘れられないんだってばさ。ナルトがこんなの教えるはずないから誰に教わったんだ。誰かわからないな、これ。花火と風呂とか絶対入ってるから。お父さんはこのハマル先生にこの術を教えたのは失敗だったって言ってたけど、このハマル先生にとっては二人の思い出の術だからあんまり否定されるのもかわいそうね。でも花火姉ちゃんはいいってばさ。そう？花火は後でお説教ね。今のナルトがお色気とかやったらクオリティすごいことになりそうだな。ジライア様も評価してたわよ。ちなみにお父さんがこの術を作った理由は、これを披露すればイルカ先生に構ってもらえるし、叱ってもらえるからよ。今のナルトがお色気とかやれば日向の影響がな。実際作中の使用方法はネタっぽいけど、要はハニトラに使えるってことだから、ちゃんと使うんなら割とガチの術だよね、これ。というかボルトはそれで使った。ボルトのこれも遠くない未来だってばよ。あのイチャイチャタクティクスの作者とその師匠も認めたお色気。ぶっちゃけ母ちゃんのフィギュアも見たくないってばさ。タザトの忍びもやってたからな。お色気の術ではなく変化だけど、多分二代目も高評価するやつ。お色気に起爆符出し込めば強いな。とかやり始める。ハーレムの術が影分身からのお色気の術だろうから。冗談抜きで評価するわ、これ。何より習得が容易でどの時代でも通用する。この術が本当に完成したのはあなたを産むちょっと前くらいよ。お色気から天球のコンビネーション。なのでこうして裸の美男子を並べてコンプライアンス的にセーフなジェネリック術に派生させる。その夜ボルトは里を抜けた。俺の考えた最強術を教えてやるってばよ。矢印まだ子供のボルトにこんな術教えるんじゃねえってばよ。ナルト考案がそもそも螺旋手裏剣とお色気しかないからな。ちゃんとした使い方はボルトの方がうまい。服を着た方が破壊力を増すこともある。それを覚えた時あの二人は少し大人になったのよ。でも覚えておきなさい、ボルト、これの派生術が実質的に世界を救ったのよ。コンボパーツとしての強みはチャクラ量に物を言わせた大量分身にあるから、ナルト以外が使うとなると色仕掛けに偏るのも必然であった。ぐわー、七代目と同じ場所に送ってやるって、そういう。アカデミーの頃の父さんのあだ名で一番多かったのはバケギツネ、二番目がベンキギツネよ。俺に見せるのはいい。でもひまわりには見せないでほしいってばさ。わーい、お色気お色気。セクシーコマンド的な使い方できるのずるい。これはクラーマより売れてるのよ。実戦レベルまで引き上げたのこのハマルじゃねえかな。大丈夫、実は女の子でも習得できるから。ジライア様も大喜びしてた姿よ。俺この歯を潰したくなってきたってばさ。レボリューションだってばさ。七代目が守ったこの歯を潰されるわけにはいかねえよ。これでイルカ先生も落としたわ。やはりプレイの一環で日向にもやったんだろうか。燃えたわ。ナルトくんが影分身をするだけで、あら不思議逆ハーレムの術の完成よ。ボルト世代の子供たちも少なくとも3人くらいはナルトを良くない目で見てる気がする。見てますか、ジライア先生。過信孤児に見せるってばさ。少年漫画だから鼻血ブーという表現で抑えてるけど、実際にはやることやってるわ。なんだか急に過去に戻りたくなってきたってばさ。ナルトが螺旋眼以上に腫瘍したと豪語する逆ハーレムの術は大して反応ないくせに、ノーマル影分身には食いつきめちゃくちゃ良さそうな日向はさ。というかまだ未熟なこのハマルでも普通にやってたからな、これ。ひまわりいるのに変なこと言うのはやめるってばさ。親父に女装癖があったって子供にとっては衝撃だな。第1話からお父さんが使ってた由緒正しい術よ。変な話じゃないわ。 CV さん、ビンさんだから問題ないわ。いや、影分身は2代目の顔岩のおっちゃんが作ったら、からハーレムも実質2代目のおっちゃんの術だってばよ。
卑劣さも簡単で効果的で情報戦や隠密に強いこの術めっちゃ高く評価するだろうな。ちなみにこのハマル先生も昔から得意だったわら洗顔の習得秘話を聞いてみることね。攻めるとき目元ビキビキになってそう。もう俺のこと呼ぶなってばさ。ネタにしてたけど並べるとさ、思ったより似てるな。おばとおい、メイカ、だから、髪型がちょっと言い逃れできないくらい似てる。ナルトの時より脱いだ時の再現度高いんだ。この人モデルにしてるならそりゃ聞くわ。最低だよ花火。もう言い訳できないじゃん。じゃあ逆にナルトの方はモデル誰なんだよ。グラビア見たりしてなかったっけ。美人、ってわけでもない絶妙な芋差があるよね。ナルボルのお色気このハマルはちょっと美人すぎる。顔の線が。でもこんな若くて可愛くて距離感近いおばさんいたらそりゃ意識しちゃうよな。キャバクラに潜入した回ターゲットにすでに錠が4人ついてたのにボルト1人で奪い取ってるからよっぽど愛嬌とかあるんだろうな。花火は今でも一応にお風呂入るとか誘ってそう。これ髪の色揃えたら同じでは。ナルコはうっくんってやるだけなのにボルトは喋り方やらなんやら相当気合い入れててちょっと怖い。キャバクラで4人のコピーを色気追い払うとこちょっとガチすぎる。親父は母親すら知らない天涯孤独で息子の方は周りに大人の女性もたくさんいるから。兄影はさ、私はいいと思う。部屋にパソコンあるし色々進んでそうだボルト世代。そりゃ人の愛知らなそうなナルトにそんなのは無理だよ。花火おばさんさ、ナルトはともかくなんでボルトまで男にこびるコツ習得してるんだよ。花火おば、お姉ちゃんの距離の詰め方参考にしたとか。まあお風呂に入れられたりしてそうだし可能性もなくはないが。花火お姉さんちょっと前まで一緒にお風呂入ってそうだからな。なんなら今でも誘いはする。おばしょたわいかんぞ非生産的な。モデルがいると思うとだいぶ生々しいな。花火がボルトに手を出したから。だろうな。ボルトのお色気の術のレベルの高さは本人が家に来るやつ参考にしてるって言ってるから。これもう確定じゃん。ボルトが物心つく前にお風呂で世話してたから無意識で花火を作ってる。めっちゃ距離近くてボディタッチしてくるし風呂も一緒に入ったことある可能性あるしボルトが無意識に初めて性を感じた相手な可能性高くて無駄に説得力あるな。花火のいろいろな形を隅々まで見たんだ。5年くらい前までは普通に一緒に風呂とか入ってそうだし記憶もしっかりしてるだろう。火の国の大名おじさんならそんなことするか。花火の顔プラス日向の体がお色気レパートリー初期装備はちょっと反則すぎる。多分今でも花火はボルトと一緒に風呂入ろうとしてる。ボルトが最後にお色気使ったのは数週間前だけどバレた理由も敵がいる村に迷い込んだ理由付けに矛盾があったからって理由で。羨ましい。むしろウッフンだけで活用できるナルトのレベルが高いのかもしれん。まあ作中一番見た目可愛かったからな。三代目ホカゲを害した技だからな。危うく死ぬところだったはず。お色気の術は父ちゃんが作った。それに見合った戦術もな。自分の体でやるのは初めてだってばさ。出るわね。七代目考案の。むしろ他人の体でやるお色気の術ってなんだよ。お色気の術は禁術？ナルトよりボルトの方が生々しさあるのそういう理由だったか。ギャグで済ませるには三代目と地雷屋とかぐや倒してるって実績がヤバすぎるよね。お色気の術出るか。七代目様考案の。お色気の術は禁術じゃないけど前提の多重影分身の術は禁術。ハーレム派生じゃなければ変化の術の応用だから割とみんなできるとは思う。俺が作った術、俺の術だってばよ。変化の術は初級の術にしては応用が効きすぎる。手裏剣に変化して奇襲はよくやるけど、ってなるよね。基本的にはただの変化の術だから。違うのは明確なモデルはいなくて自分の TS 体になることってだけだ。変化の術は術者より小さいサイズにも変化できるのがすごい。質量まで変わってそうだ。風魔手裏剣に変化した時サスケはナルトのどこを触ってたことになるんだろう。みんな変化の術を使用してるのが当たり前な未来世界。変化の術で味方のふりして騙し討ちするやつ原作では一人くらいしかいなかった記憶。後半でも絶やってるけど派生というか固有の能力か。いやサラダは育たないだろ。進んでる時代環境の思春期の少年がお色気の術使うとこうなるんだ。多重影分身してそれぞれがタイプの違う空想上のイケメンに変化。これがお色気逆ハーレムの術だ。ボルト13歳、花火27歳。2倍差あるのか。あと5年で結婚だな。おばとおいの距離感ではない。いとこの姉ちゃんくらいだなこれは。同期とかのハードルをめっちゃ上げてると思う。花火は普通に荒いっことかしてきそうだしいろんな場所の感触とかも覚えてるんだろうな。
ボルトは当時のナルトより教育や常識があるからなおさらお色気の術の所作が生々しい気がする。日向はどう思う？これがあれば本来的な意味でのくの位置が不要になるくらいには有用な術だけど、そんなこと考えて変化の術運用しようと思うやつ今までいなかったんだろうか。今の冷やし様からは想像できん。ひげないと本当にそっくりだな。委員長じゃぬえかいの姿をデフォルトにしないと加点かもしれん。親戚の独身おばさんがおいっ子めいっ子に過保護になるの、どうしてそんな生々しいネタを。七代目矢印、三代目の孫矢印、七代目の息子という徳のある伝承術。ボルトは私の体大好きだから。おばさんって言うけどまだ20代。皆さんは日向、ボルト、これあなたのお父さんよについてどう思いましたか？皆さんの感想コメントもお待ちしています。チャンネル登録もよろしくお願いします。